止しました。各駅停車高速神戸行きです。次は向こう側です。60、よーし。進行。速度よし、星2つ。速度よし、星3つ。減速。速度よし、星3つ。50、よーし。まもなく駅構内に入ります。5メートル以内に停車しましょう。向こう側です。速度よし、向こう側星線2つ。お乗り換えください。速度よし、左側です。速度を落としましょう。向側停車進行。いい感じ。次はもっといけるはず。駅の位置で気づくと思う。位置にすり気づくと思うけど、この駅、角の上です。マジミッションクリア。素敵な運転でした。ハイスコアを更新しました。新しい称号を獲得しました。おー